どうなってんの。今日はベレー帽をかぶっておりました。今日は暑くなかったよ。わかんない。なんか白だから背景と同化されてる。背景と同化されてますかね。もう一個。ね、白アイボリーだから。アイボリーっていうのこれ。わかんない。ちょっとよくわかんない。白っぽい色なんで。蜂がいます。蜂お眠かな。いつもね寝てるの。蜂は蜂起きる。結構蜂は夜行性だから夜に起きてくる。目いた。今日は3月もあと少しで終わってしまいますね。3月ももう終わっちゃうね。早いですよね。もう終わりかって感じです。早いもんですね。本当に早い。秒です。今年も4分の1が終わるね。もう確かに。でも4分の1まだ4分の1か。結構意外に8、9、10あたりって秒ですぎる感じ。秒って秒じゃないや。なんか私的には11月12月がなんか長い気がする。あ、年末だーってめっちゃ意識して、あ、残り2ヶ月かって意識してずっと過ごすから。11月12月はだからなんか結構なんて言うんだろう、遅いなーって感じるかも。結構ね、なんか8の日あたりとか、それこそコンサートの1ヶ月前ぐらいとかからコンサート終わるまでは秒でいつも過ぎますね。やっぱレッスンの詰めだから。年末より年度末の雰囲気が好き。うーん、年度、あー、じゃああれね、4月ぐらいってこと。年度だから、私年末が好きですね。年始は年末かな。なんか年末はやっと休めるって感じ。んでもどうだろう、ね、年始の方が休めるかな。休めるのは年始の方かな。そう、結構ね、なんかアイドルってこうこの期間が休みですとかがないから、年度年末が好き。あ、年始が好きかな。お正月でゆっくり家族と過ごすのが好きです。そう、今日はお花見をしてきたので、ピンクのニットは桜の色で、これはサロペットなんですけど、最近こういうきれいめのサロペット
が今年の春は流行ってるので、サロペットにピンクで黒のニット帽にしようかなと思ったんですけど、桜って結構白っぽいから白のやつで3色でまとめてみました。そう、3色、あのファッションは3色でまとめるといいので3色ですね。でまとめました。新宿御苑に行きました。新宿御苑の桜をなんか事前予約制でちゃんとコロナウイルスの対策もされてて、そう人の感覚とかも空いてて良かったです。とてもGOYEN は結構何回か行ったことあるんですけど、新宿御苑はお出かけとかそうでよく行ったりするね。前に2回ぐらい、今日は久しぶりにだけど、そうそう、目黒川はね人が多いからねあんまり好んでない、好んでないっていうか桜の季節はあんまり人が多いところはねちょっと怖いので、もう新宿ゲームめっちゃ多かったけど人がこう密集してるとか ではなかったからね。そう、目黒川はあのね夜桜見に行きたいなと思って、そうだから夜見に行くときは目黒川に行こうかなと思って、車でブワーンと行きたいですね。ケンジさんありがとうございます。ケンジさんハートありがとうございます。ベンさんもありがとうございます。そうすごい楽しかった。なんかお花見を私小学校の時、小学校かなの時にお母さんのお友達とか本当に結構大人数で何行ったことあるんですけど、2回ぐらいかな。でも小学校の時は結構お花見してたんですけど、なんかお花見っていうかあのレジャーシート引いてなんか遠足みたいな感じでっていうのは小学校の時は小3ぐらいまでは結構毎年やってたんですけど、もう中学生になってから全然部活とかがあったりして休みがなかったから行ってないし、そうだから今年本当に久しぶりに行きましたそう楽しかった、超楽しかったです。なんか外でなんか遠足みたいな感じで食べるのってなんかあんまりしないから、でも私結構ね人間観察しちゃうんですよ。そうだから周りの人が、あこの人たちってこういう感じなんだみたいな感じでこうやって見たりするのも楽しいって言ったらあれだけど、なんか楽しかったし、何よりたくさん笑わせてもらって楽しかったです。幸せでした。幸せな数時間でしたね。そう、よかったです。こんばんは。なんか食べましたか？ドーナツと、ドーナツとサンドイッチとケーキを食べました。
全員通報したからなって、何を通報したんですか。やめてください、やめてください、変なコメント来てないのでやめてください。こんばんは。え、もしさ通報されたらコメントとかってできなくなるんですか。この私からは多分通報とかでできないんですけど、通報とかでできないんですけど、そのね、コメントしてる方、見てくださってる方たちがそのコメントしてる人を通報したらどうなるんですか。見れなくなるとか、そんなことないのかな。レイちゃんがアンロケで着てたパジャマ、うちも最近買って、イエーイ、おそろっち、ありがとうございます、嬉しい。バナナのやつ GU だったかな、多分 GU で買いました。そう、なんか着やすくて、でもなんか開脚、足を開脚したらなんかズボンが破れそうっていう素材だけど、すごい着やすい、サラサラで。そうだから私はあれはお風呂入って、お風呂上がってすぐ着る服、すぐ着るやつで、寝る時はモコモコのやつを着てます。運動とかする時はあの薄いやつを着てます。うほうほうさん、ありがとうございます。あ、私はブロックできるの、へえ、そう。え、なんでみんなすごい通報するの。配信者が通報したらそのルームでコメントできなくなる。通報、なんでみんなそんな、誰を通報してるんですか。なんかあったっけ、なんかあったっけ、コメントでなんかありました。私が見えてないだけなのかな、それともただ見失ってるだけ。遅れてたから、何が変な人だって、なんで、何がだろう。何を通報した、え、どれ、誰誰誰誰、何何何、どういうこと、何が起こってんの、ちょっと状況を理解できないんですけど。何もしてない人を通報してるのって私は今思ってます。いや、そのほっといていいよとかが一番気になるんですけど一番気になるパターンやん。何、え、待って、なんか私が見えないだけですか多分。え、なんか気になっちゃった、なんか、なんかあった、はじめましてだって、ありがとうございます、嬉しい、はじめましての方、イエーイありがとうございます。まあちょっとよくわかんないので、まあ忘れます。なんか謎に皆さんが通報しているけどよくわかんない無言ですね。何を通報したんですか。ただの嵐、え、嵐来たっけ、今嵐来ましたっけ、どれが嵐？別赤からあ、そういうこと？状況理解、状況理解しました。名前よく間違える人ね名前よく間違える人、通報されちゃったってかわいそうじゃないけど、かわいそうなのかかわいそくないのかわからないけど、確かに名前間違えるもんね、いつも。でもなんか多分わかんないけど、この間のこの間の劇場公演の時になんかその方、よく私の名前を間違える方が多分いらっしゃって、でなぜわかったかというと、
なんか多分誰かのその公演に出てる人の誰かの内輪を持ってて、その人の名前もなんか私のこういうコメントするみたいに違う名前でこう書いてて、でもなんか誰っていうのは分かるけど違う名前でなんかちょっとそういう感じで書いてて、そうだからあこの人なんだってめっちゃ記憶に残ってます。そう想像と違った。リアルでもやってるらしい、発見しちゃった。そうでもなんか名前間違えるのが趣味なんだって、わざとって言ってました。755でなんでって言ったらなんか語呂合わせがいいからって言われて、こう人の名前を語呂合わせでして遊ぶんじゃないよと思いました。まあそれが楽しいならどうぞ。漢字も間違えるし、なんか語呂合わせもよくわからないしって感じです。まあでもいいよ全然遊んでも、どうぞお好きにしてください。別にいいじゃんだって、そう失礼ですよ結構、失礼失礼だ。なんか可愛い名前ならいいけどさ、なんか幽霊ちゃまとかさ、幽霊にちゃまとかつけて漢字も全然違うし、なんか嫌な気持ちですね。すごい。じゃあ直接お待ちしております、オンライン話し会でお待ちしております。名前間違ってくださいボッコボコにするんで、私の直接間違えたら嘘ですけど、ぜひオンライン話し会に来て幽霊ちゃま幽霊ちゃまーって言ってくださいそれあなたですか、へーって言いますんで、待ってます、ボコボコにしますボコボコにしますってしないですけど、知ってるよって言います。すごいもうすごいファンサー受けてるじゃないですか今私から。もうその方、そのあなたの話を今もう 2,3 分してましたよすごいメールが一気に10件も来ました。でも私結構ファンの方覚えてるなと思いました。それこそ昔からっていうか初期の頃から応援してくださる方とかも覚えてるけど、最近初めて、私多分ね顔を覚えるのが得意なんだろうね、なんか顔を多分顔を覚えるのが得意です。そうと思いました。そうなんか最近すごい思うんですけど、なんか目いた、なんかちょっといい話しようと思ったら目痛くなってきた。なんか最近すごい思うんですけど、思うっていうか感じるんですけど、感じ、まあ、ちょっとよくわかんないんですけど、なんかアイドルってさすごいですよねいきなり何って感じだと思うんですけど、なんかそれこそオンライン話し会の時とかによく言われるんですけど、なんかレイちゃんのなんか存在のおかげで毎日頑張れてますとか、なんかレイちゃんのおかげでなんかこれお仕事頑張れてますよとかなんか言われたりするんですけど、なんかそれってなんかそのオンライン話し会の時はなんかありがとうございます嬉しいってまあ思うんですけど、ありがとうございます嬉しいですみたいな感じで返してたんですけど、まあ、よくよく考えてみたらなんかこの私のたったこんなねちょっとよくわからない存在で、そうましてや歌もダンスもそんなに上手くないのにそんなになんか誰かの影響力になってるんだと思ったらなんかすっごい嬉しくてっていう話です。じゃあ話するのが下手くそなんですよね。そうなんかレイちゃんのこの動画を見ていつも頑張ってますとか、なんか同じ地球上にいるんだと思えたらなんか自然に頑張りますとか言われると
なんかやっぱりその時はなんか嬉しいと思うんですけど、普通でもよくよくじっくり考えたら、なんかこんな私がなんか誰かのなんか原動力になったりとか頑張ろうって思えることを私がこう皆さんに影響してるんだと思うと、なんかすごい嬉しい、嬉しいというかなんかすごいなと思いました。ありがとうございます。ゆきたんさんありがとうございます。たんにさんもありがとうございます。うほうほうさんもありがとうございます。そうだからすごい嬉しいなと思いましてね。そうなんかそれこそ私ってなんか何かのファンになったとかって全然なくて、そうなんかちっちゃい頃からなんかアイドルとかをそんなに見てこなかったから、なんかそんなになんかなんだろうすごいなんかもうそうなんかある程度名前とかは知ってるけど、ある程度っていうかなんか人は知ってるけど、なんかそのファンになるとかっていうのはなくて、だから今までなんか好きになった人いますかとか、その何リアルに好きとかじゃなくて、そのファンと推しの関係、推しができたことがなくて、そんなにだからあんまりそうなんだろうな、ファンの人のこう気持ちとかも自分であんまり分かっていないところがあって、なんか理解できないとかじゃなくて、自分がその推してる立場になったことがないから、なんだろうな、自分が推したっていう感覚がないから、その推してる時にどういう気持ちなんだろうとか、なんかファンサされてどう思うんだろうとかって、なんかまあファンサされて嬉しくない人はいないのかなとか思うけど、そこまで自分が推したことが推した人とかがいないから、推してる気持ちがそんなに分かんないというか、気持ちが理解できないとかじゃなくて、自分が体験したことがないから分かんなかったりして、なんかこれって私が発信することによってどうなんだろうとか思ったりするんですけど、なんかそういうこと言われると、ああそうなんだ、それこそなんだろう、アイドルさんの名前とかを知ってるけど、そうなんか有名な方たちとか知ってるけど、なんかファンになるとかじゃなくて、あ知ってるくらい、そうなんか誰かのファンになってコンサートに行きましたとかっていうのが全然なくて、そうなんか誘われたら行くって感じなんですけど、でもそれもアイドルとかじゃなくてアーティストさんとかで、まあ曲は何曲か聞いたことあるかなぐらいで、なんかチケット余ってるからチケットたくさん取りすぎちゃったから行こうみたいな、家族に誘われて行ったりとかはしたことあって、でもなんかそれも別になんか好き好きみたいなグッズ買いますとかでもないし、ただなんか歌はたまに聞いてますぐらいだったから、推しってどこから推しね、どこなんだろう、スキーぐらいじゃない、ただしあ知ってるとかじゃなくてスキーになったらじゃないですか、わかんない、私も誰かを推したことないからわかんないですけど、ショールームでコメントするくらい気になる子、そうなんだ、私の感覚的にはショールームでコメントするんだったら私のこと好きって思ってたりとか、なんか私のことをそれこそ知ってるとか、まあまあまあファンの方なんだろうなと思ってたから気になる子、まあでもそっか、そうですよね、まあ、何もわかんないですよね、そうこんばんは、明日は、お今日30日か、ああありがとうございます、皆さん見ていただいてね。
今日はもうね幸せでした。なんかカップルの方がたくさんいらっしゃって、なんかいろいろなカップルさんがいらっしゃるなと思いました。なんか膝枕をしてされてっていうメンバーさんじゃない、間違った、カップルさんもいれば、普通になんだっけ、普通にご飯食べて普通に会話してるカップルさんもいれば、お写真をねパシャパシャ撮ってるカップルさんもいれば、なんかすごいみんな幸せそうです。でした。お花見良かった、めっちゃ良かった、楽しかったですね。蜂が膝に乗ってきました。お花見楽しかった。意外と晴れてたもん。そう、意外と晴れてました。晴れてたっていうか曇りどんぐらいだったかな、でも晴れてました。なんか日差しがポーンって入ってきたりして、ポーンっていうか入ってきたりして、よかったんです。楽しかった、また行きたい。まあでももう花見はいいかな、次はバーベキューですね。次は BBQ バーベキュー。そう、去年はもう夏じゃないですか、もう4月過ぎて、で次は海にね、去年は海に行こうってなったんですけど、みんなのスケジュールがね、人数があれだったんで、みんなのスケジュールが合わなくて、そう海は無理でプールになって、プールに行ったんですけど、でそのプールに行くってなったらもうめっちゃ急に行ったから、水着とかを用意してなくて、で私もあの中学生からプールとか海とかに行ってないから、焼けるからが行ってなくて、でもナイトプールだからその日焼けの心配はなかったから、まあプール行くかと思って行ったんですけど、ナイトプールに行ったんですけど、なんかなんだっけ、何話した、そうそうそう、だから水着がそのプールにナイトプール行こうって言った日に買いに行ったんですね、みんなで。でもいいのが全然なくて、そうだから今年は絶対にみんなで早く水着買って可愛いの着てみんなでおしゃれに行きましょうっていう話し合いになったので、行きます。海行きたい。今年は海ですね。去年の夏っていうか秋、夏にナイトプール行ったので、そうでもナイトプールも秒で帰りました。1時間ぐらい、本当に写真撮ってすぐ帰りました。そうなんか治安が悪くてナイトプールのまあそういうさ感じだからさ、ナイトプールって、そうでもナイトプールって言っても 5時から6時とかで、夏の5時から6時だったから、もう普通になんか明るくて、6時から6時半とかぐらいだったから、そう泳いでない、そう変えたらこそっと教えて、絶対に教えない、絶対に教えたくない教えたくないです。パリピな人しかいないね、パリピな人しかいないから、私結構なんか配信ではこういう感じで話してるんですけど、話してるんですけど結構なんか友達とかなんかそういう感じの時は結構一人でなんか盛り上げ役に回ることが多くてそう盛り上げ役に回ることが多いから、すごい一人ではしゃいでます。そう
でも本当に治安悪くてもうねナイトプールは行きたくないと思いました。そう、治安が悪いっていうか、うん、でした。そう、治安が悪いです。海行きたい。海怖そうな人いた？いたかな。そういう治安の悪いとかじゃなくてね、別の意味の治安が悪いなんですよ。だからもうすぐ帰った。1時間ぐらいパシャパシャパシャって写真みんなで撮って、まあちょっとプール使ってでもプールもすごいはしゃいだから楽しかったです。そう、海行きたい。海でバーベキューしたいんですよね。そう、でもバーベキューセットとかさ買わないといけないってなったらめんどくさいよね。だからなんか持ってる人いますか？持ってる人貸してください。ナイトプール怖いイメージね。怖いイメージやっぱあるよね。でも私たちはさ、あの下調べしせずに行ったから怖いとか全然思わなかったんだよね。ただなんか映え目的で行ったんだけどな。男の人がすぐに声かけてきそうなイメージ。あんあんそんな感じです。でも私一人の時はこれ無視するんですけど、本当あると思ってこうで行くんですけど、あの何ちょっとお茶しないとか、で可愛いじゃないですか、何歳ですかとか言われるんですけど、もうそういう場合は基本的に無視するんですよ。基本的っていうか 100% 無視するんですけど、一人の時は。でもそういう大人数でいてなんか言ってきたら、もっと可愛い子いるじゃないですかあっち側にとか言うもっと可愛い子いますよあっちに、ほらいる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 とか言うそしたらなんか逆にビビって来なくなります逆にビビって、あっちにもいるじゃん、あっちにもいるじゃないですか可愛い子っていうとか。そのナイトプールの時はなんか浮き輪を持ってなかったから、私たち本当に下調べせずに行ったから、なんか浮き輪が高くて、なんか800円とか1000円ぐらいレンタルでもするみたいになって、でもいや借りたくなかったからそんな出して、それもうすぐ帰ろうと思ってたから、人がいたりしたりとかしてたからもうすぐ帰ろうと思って、1時間もないぐらいで帰ろうと思ってたから借りなかったんですけど、私たち浮き輪持ってないので浮き輪どっかで借りてきたらいいですよって言ってあの追い払った海行きたい、早く海行きたい。海でバーベキューしたいな、海でバーベキューしたいな、バーベキューバーベキューバーベキューしたいなじゃあさ、バーベキューって冷静にバーベキューセットもいるし、お肉も野菜も買わないといけないじゃないですか。なんかそう、あの一口くださいって言ってもらえないかなバーベキュー行ってすいません、バーベキュー混ぜてもらえませんか、食べちゃうぞって言おうかなケンジさんありがとうございます。ケンジさんありがとうございます。桜じゃなかった、ハートだったありがとうございます。れいちゃんが可愛い子ぶりっこしたらいける。え、本当ですか。あのバーベキュー混ぜてもらえませんか。って言います。すいません、バーベキュー混ぜてもらえませんか
女の子が来たらマジで本当ですか？じゃあその手法で、すいませんお腹空いちゃったんですけどバーベキュー混ぜてもらえますか？え、いいんですか？ありがとうございます。でも一応お肉ちょっとだけ持ってきてて、もしよかったら。ギャル超かわいい、遊びたい、かいこがいい、ギャル。まあしないですけどね、そんなこと。そう、私たちバーベキュー向いてないんでやめます。私バーベキュー向いてないんだよね。バーベキューね、なんか炭が飛ぶのが嫌で、一口ずつはしごを自分で用意するわ。全部用意してくれるバーベキュー場、めっちゃナイス。それは最高すぎます。最高すぎる。向いてない、向いてない。なんかね、焼いてもらう、焼いてもらってほしいタイプかな。私焼いてもらいたいなって感じです。小室圭さんありがとうございます。バーベキュー、バーベキュー、まあまだまだ先の話ですけどね。もうそもそもね、コロナがね収まってないとねいけないんですよ。そういろいろね、宣言が解除されたタイミングで行かないと。東京、そう、屋上とかではもうバーベキューしたことあって、そうバーベキューとかしたこと、海でしたい。海でバーベキューパーって食べて泳いじゃうぞ、泳ぐっていうか浮く、浮くよーみたいな。で映え写真こうやって撮って撮って帰ろうみたいな。でドライブしてこうやってブンブンブンブーンフィュー、ブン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 ブーンってしてしたいですね。スイカ割りなんてしちゃって、えいえい。レイちゃんはアウトドア派なんだね。そう、アウトドアしすぎたらインドア派になるし、結構私いろいろです。なんかそれもなんか1週間のスケジュールとかにもあります。例えば月から金までずっとお仕事があって、あ、月から土までずっとお仕事があって、で日曜日が休みって言ったらもう家で一日中寝るけど、なんか学校だけで日曜日だけがお仕事休みとか、あ、違う、そんなにその週がお仕事あんまりなくて、あのなんだっけあれ、お仕事が1日じゃない、まあどっかの時で空いてたらどっか遊びに行くかなとか、どっかに行きたいと思ったら行くタイプ、誘って。そう、夜は花火しようねえ、花火したい、花火したい。でも海って夜まで入れないからね、連休じゃないと寝るね。うん、そう、でも大体お仕事が前の日にやって次の日休みで、次の日も仕事、あ、仕事休み、仕事仕事仕事とかだったらもう寝てますね。あの遊びに行って次の日も休みとか、だから連休だったら遊ぶけど、連休じゃなかったらちょっとしんどいな最近感じ。こんばんは。夏の真ん中の美味しいところだけリュックサックに詰め込んで、見たことない私が見たい、かき氷はいつの間にか溶けて赤い蜜になる、巻き戻しできたらいいのにな。最近この曲が好きで、あ、夏の美味しいところだけみたいな題名のやつなんですけど、歌なんですけど、バンされるかな。夏の真ん中の美味しいところだけリュックサックに詰め込んで、見たことない私が見たい、
かき氷はいつの間にか溶けて赤い蜜になる。巻き戻しできたらいいのにな。でも超かわいい。彼の子。南風の。そうギリギリのライン。イエーイ。ギリギリのライン攻めちゃいます。あとはなんだっけ。もしも君が眠れなくて寂しい時にはダダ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 ダっていうバックナンバーさんとか、あとはなんだろう、あと何聞いてるかな。ファンデで隠したってそばかすは残ったままでも好きだし、I'm free って歌なんですけども好きだし、最近何聞いてるかな。あ、最近はなんかあの超ときめき宣伝部みたいなアイドルさんいるじゃないですか、あの好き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 って歌の方のアイドルさんたちで、瞬間見とれちゃってはいキュッキュッヒュッバイタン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 キュッキュッキレて太陽みたいにてててたたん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 って歌が好きですとか、あとはトゥルトゥルトゥル、何が好きかな最近 AKB 以外で、何聞いてるかな全然思い出せない。何聞いてんだろう私って。え、何聞いてる。なんかねお気に入りのやつをいつもピッと押すから、お気に入りのやつがね13時間ぐらいあるんです、ずっとフルでかけたら。これそれを移動時間とかにずっと聞いてます。え、何だったかな、何聞いてるかな。なんだろう、思い出せない。あれ聞いてる。じゃあ今日はここら辺で終わりたいと思います。ちょうど1時間ぐらいしましたね、ありがとうございました。じゃあそれではランキング読みたいと思います。13位はサルカニさん、ありがとうございます。12位はカークタイスさん、ありがとうございます。11位はピンクカメオさん、ありがとうございます。10位は天使閣さん、ありがとうございます。9位はかすみちゃん、ありがとうございます。8位はコッコホールさん、ありがとうございます。7位はケンジさん、ありがとうございます。6位はベムモンさん、ありがとうございます。5位はもぼろしさん、ありがとうございます。4位はアンジュンヨカムパンガッタさん、ありがとうございます。3位はセッキーさん、ありがとうございます。2位はタンニーさん、ありがとうございます。1位はウホホホさんです、ありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ今日はこんぐらいで終わりたいと思います。皆さんありがとうございました、長い時間。それではまたね、バイバーイ、バイバーイ。